ねえシェリー、大魔術師の住む家はまだ？この橋を渡ったところに住んでいるって聞いてるけど。どんな人なのかな？楽しみだな。みんな早く早く。へい、ずいぶん楽しそうね。だってさ、偉い魔術師に会えるなんてめったにないんだよ。おいら先に行ってようかな。おっと待ちな。は？てめえら帝国の連中だな。俺の生きてるうちはこの橋は渡らせねえぜ。ちょっと待ってよ。オイラたちは帝国軍なんかじゃないよ。オイラたちはこの先に住んでいる大魔術師に会いに来ただけなんだよ。どうしておくれよ。ジェシカ様に会いに来ただろ。おめえらのようなどこの馬の骨ともわからねえ連中をジェシカ様に会わせるわけにはいかねえな。とっとと帰りな。ちょっと待って。私はカルザスの王女シェリーよ。大魔術師様にどうしても教えてほしいことがあってここまで訪ねてきたの。案内していただけないかしら。カルザスの王女様だって？こいつは傑作だぜ。王女様がこんな辺境に来るわけねえだろ。嘘も休み休み言いやがれ。なんですって？姫様、ここは私に。お久しぶりですね、レスター殿。お前はキースじゃねえか。ってことはこの娘が本物の大姫様。いかにも。これは失礼しました。お噂はキースから伺っておりますです。噂ってどんな噂なの？あ、いや、その大した話じゃありませんです。キース、あんた一体。まあ落ち着いてくださいお姫様。まずはジェシカ様のところまで案内しますから。野郎ども、ここの守りは任せたぞ。わかりやした。ジェシカ様にお会いしたいという者をお連れしました。ようこそ皆さん。私がジェシカです。この人が何百年も。どう見ても若いじゃないか。はじめまして、ジェシカ殿。私はエルウィンと申します。あなたに伺いたいことがあってここへ参りました。実は闇の剣アルハザード、そしてあなた方が知りたいのはダークロッドのありか。すごい。どうして分かっちゃったの？世界に満ちた邪悪な波動、そして各地へ侵略を始めた帝国軍の動き、さらに帝国軍の侵略する先に常に関連しているもの、それは闇の魔剣アルハザード。すごいや、そこまでわかるなんて。この波動からするとアルハザードはまだ完全ではないようです。アルハザードの忌まわしき力を目覚めさせてはなりません。そのために帝国より先にダークロッドを手に入れたいんだ。帝国にアルハザードの力を使わせないために。ダークロッドは聖地レイテルにあります。聖地レイテル。なるほどな。まさかそのような場所にあるとは思わなかった。その声はエグベルト。エグベルトなんて？レイガルド帝国を陰から支えてきた伝説の魔術師だ。魔導を志す者でエグベルトを知らない人なんて誰もいないよ。
私も聞いたことがある。その強大な魔力ばかりが策略にも長け、多くの国々が戦わずして帝国の支配下に落ちたという。おお、よくそこまで知っているな。しかしダークロットの場所が分かった以上、お前たちを生かしておく必要はない。お前たちにはここで死んでもらう。エグベルト、やめるのです。いくらあなたとて彼らに手を貸すならば生かしておくわけには参りませんな。エグベルト、てめえよくもジェシカ様の前に顔を出せたもんだな。せっかくだ、てめえの悪事もここで終わりにしてやるぜ。誰かと思えばレスターか。お前の部下は先にあの世にやったぞ。これであの世に行っても寂しくあるまい。なんだと、許さねえ。てめえは俺の手でぶっ殺してやる。バカめ、相手がこの私一人とでも思ったのか。エグベルト様、手はずが整いました。なんだ、油くせえぞ。気をつけろ、何か企んでいるぞ。